6分でわかる本能寺の変。4、全軍が揃ったところで光秀は攻撃命令を出しました。明智兵は土塁や塀を越えて本能寺に突撃しました。当時寝ていた信長はものすごい物音で目を覚まします。信長ははじめ住民が騒いでいるだけだと思いました。そこにお世話役の一人が現れて光秀謀反を知ります。信長は自ら弓矢で応戦。弓づるが切れた後は槍を持って戦います。ところが明智兵の槍を受けて負傷。多くの味方が倒れていく中、負傷した信長は建物の奥へ避難しました。信長はそこで自陣して果てました。